こんにちは。この動画ではフロントラインのコンテンツルールを紹介します。フロントラインではパッチ 7.0 で3つのコンテンツルールが日替わりで開催されていて、それぞれシールロック、砕氷船、オンサル破壊ルと呼ばれているの。あと今は閉鎖中だけど、制圧戦というルールもあるの。これから順番に3つのコンテンツルールを紹介していくね。最初に紹介するシールロックは、リスを占領し続けて得点を獲得していくルールなの。リスはマップ上の15箇所のうちどこかにランダムで複数出現して、最初は占領されてない状態なんだけど調べることで占領できるの。そして他のルールと違うのが、リスが占領されても他のチームが解除できることなの。そして解除したリスをもう一回調べたら占領することができるから、もし占領できても他のチームからリスを守り続ける必要があるの。占領されるとリスの残りヒットポイントが少しずつ減っていって、2分間の占領で残りヒットポイントがゼロになって消えちゃうの。それでリスが消えたら他の場所に新しいリスが出現するの。リスは3種類あってどれかがランダムで出てくる感じなの。どのリスも占領している間3秒ごとに得点が増えるけど、増える得点が違うから2分間でもらえる合計得点も変わってくるの。高得点のリスは試合時間が経つと出やすくなっていくみたいなの。シールロックの目標得点は700点で、敵を1人倒すと5点増えて、味方が1人倒されると5点減ってしまうの。他のルールに比べると戦闘の得点は少なめだけど、シールロックの目標得点は他のコンテンツルールの半分以下だから、戦闘の得点が軽いわけではないと思うの。基本的な試合の流れは、リスが出現したらそのどれかに移動して、リスを占領して守ったり逆に奪ったりするために、リスの周辺で戦闘を行うことが多いです。リスが消えたらまた別のリスに移動するんだけど、出現したらすぐ占領するために、あらかじめ手分けしていずれかの場所に山を張って待機しておくことが多いです。リスは残り時間は10分以上なら最大4個まで、10分未満なら最大3個までしか湧かないから、いつリスが消えたかを把握しなくても、地図と残り時間を見れば何個湧くかがわかるの。あとはシールロックの地形は狭い通路とか岩壁とかが多いから、敵から奇襲を受けたり挟まれたりしやすいので気をつけてね。次に紹介する砕氷船は、氷を壊して得点を獲得していくルールなの。氷には大きいのと小さいのがあって、試合が始まってすぐに大きい氷が2個出現するの。でも氷が出現したらすぐに壊せるわけじゃなくて、氷の光る影みたいなのが出て30秒経ってから本当の氷が湧くの。大きい氷は200点で小さい氷は50点なんだけど、氷を壊すまでに各チームが与えたダメージで得点が分配されるの。例えば大きい氷を2つのチームが半分ずつダメージを与えて壊したら、両方のチームに100点ずつ得点が分配されるの。砕氷船の目標点数は1600点で、敵を1人倒すと8点増えて味方が1人倒されると8点減点なんだけど、勝つためには戦闘も氷もどっちも頑張らないといけないかも。大きい氷が湧く場所は4カ所あって、地図の中央に1つと各チームの開始地点を結んだ中間点あたりに1つずつあるの。そして大きい氷は同時に2個までしか湧かないから、中央と周辺に1つずつか周辺のどれか2つに湧くかの2パターンがあるの。大きい氷が壊されたら5秒後に黒い影から抽選で次の氷の場所が選ばれるんだけど、大きい氷が壊された場所は1分間黒い影が出ないから抽選対象にはならないの。つまり氷を壊すタイミングによっては、大きい氷の抽選対象になるかならないかが変わることもあるの。小さい氷は残り時間13分で15箇所一斉に光る氷の影が湧いて、それから30秒後の残り時間12分30秒で壊せるようになるの。小さい氷は大きい氷の得点の4分の1しかないんだけど、ヒットポイントは10分の1しかないからすぐ壊せちゃうの。
小さい氷を壊したら次は7分後にまた氷の光る影が出てくるから、残り時間12分30秒に湧いた小さい氷をすぐに壊してたら、2回目は残り時間5分前半ぐらいに湧き始めるはずなの。基本的な試合の流れは、普段は大きな氷を壊したり敵を攻撃したりして得点を稼ぐの。そして残り時間13分と5分前後に小さい氷が湧き始めるから、みんなで手分けして優先的に小さい氷を壊す感じなの。大きい氷が湧く4箇所については、中央の大きい氷は特に有利不利はないんだけど、周辺の大きい氷はそれぞれ坂を降りていける側のチームにとって有利な配置なの。なんで有利かというと、氷への坂以外の経路は崖か細いトンネルになってて攻めにくいことと、退路が細い通路か相手側の坂になってしまうから、攻撃を受けやすくて追い詰められやすいからなの。あくまで地形的に有利不利があるってだけなんだけど、もし崖や細いトンネルから攻め込む場合は、攻撃と退路に気をつけてね。最後に紹介するオンサル破壊ルは、シールロックみたいに椅子を占領して得点を獲得していくルールなの。シールロックと違うのは、椅子の占領を解除することができないところなの。だから一度占領したリスは守る必要がないの。マップ上の13箇所のうちどこかにリスがランダムで複数出現して、最初しばらくは上のマークが光ってるだけで占領できないけど、上のマークの光ってるのが一周したら占領できるようになるの。リスをたげって調べたら占領できるのはシールロックと同じだけど、占領した後は守らなくても30秒間少しずつ得点が増えていくの。リスは3種類あって、どれかがランダムで出てくる感じなの。どのリスも30秒間3秒おきに得点が増えるけど、増える得点が違うから30秒でもらえる合計得点も違うの。得点の高いリスは試合時間が経つほど地図の中央に近いほど出やすくなるみたい。その代わり同時に出現するリスの数は時間が経つにつれて減っていって、残り時間15分までは6個、15分から10分までは4個、10分未満だと3個になるの。オンサル破壊ルの目標得点は1400点で、敵を1人倒すと8点増えて、味方が1人倒されると8点減ってしまうの。オンサル破壊ルでよくあることだけど、終盤に順位がひっくり返されることが多いから、最後の最後まで気を抜くことができないの。基本的な試合の流れは、リスが出現したらそのどれかに移動して、占領や妨害をするためにその周辺で戦闘を行うことが多いです。シールロックと同じ感じなんだけど、分が悪そうだと思ったらすぐに諦めて他のリスや新しく湧くリスに備えることも多いです。その一方で、中央の高台では三つどもえになりやすく、交戦がひたすら続くことも多いです。中央の高台はどのチームからも遠距離にあるから膠着しやすいっていうのもあるけど、戦闘で得点や紅葉を獲得したいチームは中央高台での膠着を望んでるかも。戦況やリスの湧き方によっては、中央高台に固執しないで周辺のリスを優先する方が得点を稼ぎやすいこともあるから、臨機応変に動くのがいいと思うの。オンサル破壊ルは他のルールに比べると分かりやすいかも。どのコンテンツルールでも戦闘の得点は無視できないほど大きいから、自分が倒されずに敵を倒していればチームに貢献できるの。試合をしながらちょっとずつルールを理解していけば、敵や味方の動きの理由とかがだんだん分かってきて、さらに活躍できると思うの。だからみんなも一緒にフロントラインで遊ぼう。